ハローエブリー、どうも翔太です。今回ですね、前々から欲しいって言ったダイソンの掃除機がですね、来まして、それのちょっと開封動画を撮っていこうかなと思って寝起きなんですけど、はい、お願いします。こいつですね、ダイソンデジタルスリム、コードレスですね。 DC35、 これ別に新しいやつじゃないんですけど、古い型で買います。これが何時間かのあれですね、充電で15分だけ、15分しか持たねえなこれ。15分だけ稼働できると。はい、ちょっと開けていきたいと思います。なんかね、説明書ですね。なんかこれがで、これがなんか頭につけるやつですね、この2つは。あとはこれがコードで、これなんかついてる。これ立てかけるやつかな、書いてある。書いてありますね。立てかけるやつですね。そうだね。で、あとはこれこれちょっとよくわかんないです。で、これが先の部分じゃないかな。で、これが本体ですね。本体のね、これがこうトリガー式になってて、ここをずっと押すと、びっくりした。これを押すと、押してる間こう掃除してくれるってやつですね。これはとりあえずで、これが頭。ちょっと組み立てていこうかなと思って。はい、ですね、これがこうやって掃除する感じですね。で、これが着脱式で、このボタンを押すと外れて、でこれでこういう付属のやつで、例えばこういうところ掃除できたりとかで、
こういうミニなんたら、なんだこれ、付属ヘッド、これミニモーターヘッドってやつですね。ってやってこう縦にこうやって掃除できたり、でこれまあこういう細長いところをこうやって掃除できたりするわけですね。一回掃除してみようか。はい、これすごいですね。これまあすげえ吸っていくなって感じなんですけど、ただ音がまあすっげえうるさいっていうか、そこだけまあでもなんて言うんだろう、まあそうなんでね、吸引力がすごいところなんでね、それはうるさいかなって感じなんですけど、まあこれがダイソン掃除機ってことなんですけど、これが説明書。これがここにここにねマックスボタンってあるんですけど、これがですね、これをオンにするとここがさっきのが通常モード、これがこれ強らしくて、これにするともっとしてくれるみたいな。で、これだと13分、通常だと15分もっという感じみたいですね。がこう充電なんですけど、今充電されてて、でこれを充電するとこうピカッて光ってて、これ3時間ぐらい充電して LED が消えるらしいですね。でまあこれが前使ってた掃除機なんですけど、こいつはもう処分ですね。でこの立てかけ用のやつがあるみたいなんで、これとかでこいつをこうやってつけたりとか、立てかけ用のやつをね別途で買わなきゃいけないんですけど、今こんな感じですね。ベターっとおいおい買っていきましょう。はい、というわけでですね、今回ダイソンデジタルスリムですね購入しました。これでね、掃除もはかどると思うんでピカピカにしていきたいと思います。はい、それではですね、今回はこんな感じで終わろうと思います。よろしければチャンネル登録をお願いします。それではご視聴ありがとうございました。See you!